ちは、こんばんは。ゲーム動画の一行です。カルチョビット、始めていきましょう。休んで2回戦イーダビスタ戦か。この辺から本気で戦わなきゃいけません。そのままで、圧倒的に勝率高いんですけどね。危ないですね。あ、コナーキックのピンチ。いかがわら。クルビがクリア。まだピンチは続きます。今2回戦負けだった悪夢が蘇ってきます。あ、危ない。うまくないです。緑だが、これは入りません。になった。先取点やりました。ゴールキックになります。前半終了です。2人が疲れている。本戦です。どうだ。右から左へと攻めていくのに一瞬勘違いしてた。ちょっと無理があるでしょう。だがこれでコーナーキックを手に入れました。直接入れようとした。
さあ、これ交代枠あと一人ですよ。どうするかな。ちょっと後ろが疲れてますね。後ろは疲れて、ちょっとこういうふうに切り替えていくかな。緑2点目、追加点やりました。蛍原くんすでに使い切ってますからね。やばいな。まあ M2 であろうとジャイアントキリングありますからね。おっと緑やりました。これは大きいね。残り15分。これで勝ったでしょ。やりました。一番ピンチが訪れます。モキモキする試合だと思ったんですが、そこでクルミがそれを打ち破る。2点目を取ります。3点目じゃない、2点目だ。後半でいいですね、緑に1点目。この朝かあった、朝だだ。このセンタリングがいいですよね。そして七川のバイシクル、すぐに緑がいいですね。
まなみからですね。まなみ緑のコンビ、これで勝利をつかみました。相手の方が多いんだな。気になる課題、2回戦突破。次は函館フェンタゴンか。 N1 の中では下位ですけどね。続き勝っていきたいと思います。日程の中にもそう、函館フェンタゴンいりますよね。連戦で戦うことになるんだ、函館フェンタゴン。次チェスト鹿児島戦、これで勝つと優勝が決まります。あと2節だからね。優勝をかけたチェスト鹿児島戦は次回お届けいたします。ぜひ次回お楽しみにしてください。よろしければチャンネル登録高評価お願いいたします。概要欄にプレイリスト、ブログ、ツイッターございます。まだお方ぜひツイッターのフォローお願いします。カルチャビットはお送りいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。